はい、皆さんこんにちは、チョウです。今日もですね、皆さんと一緒にビットコイン仮想通貨のマーケットや今世界で注目をされている仮想通貨に関連したニュースを一緒に見ていきたいと思います。今日もですね、非常に面白いかつ重要なニュースがいくつも出てきておりますので、今日はですね、そういったところを中心にご紹介をしていきたいと思います。で、ちょっとですね、ここ最近自分自身のチャンネルがなかなか伸びないなということを、悩んでたりとか考えたりはしていたんですけれども、最近はですね、あまりそういったことを考えすぎずに、今、やっぱりみんながですね、マーケットからちょっと、遠のいているというか、あまり時間を、この仮想通貨関連 の, かんあの情報収集とかに使っていないというのは、事実としてはある一方で、やっぱり自分が継続してこのチャンネルをやっていくってことは非常に、自分の中でも重要ですし、今後またマーケットに皆さんが戻ってくるタイミングで、このチャンネルが、もっともっと大きくなったりとか、コンテンツを、しっかりと、したものにして準備をしておくというところに、フォーカスしようかななんていう感じで最近また思い始めました。で、実際にですね、こういうふうに見てくださっている方もいらっしゃいますし、応援してくださっている方もいらっしゃいますので、自分は自分としてできること、そして結果的に10万人、いけたらいいななんてことを改めて感じておりますので、ぜひですね、継続的に見てくださっている方は応援いただけると嬉しいです。で、まだチャンネル登録してないよという方はですね、応援の意味を込めてしていただけるとありがたいです。はい、ということで、まずはこちらのニュースから見ていきましょう。以前ですね、セルシウスという会社が倒産してかなりマーケットが暴落したタイミングがあったと思うんですが、そこのですね、トップのエグゼクティブの方が今回 JP モルガンにクリプトのポリシーの関連のトップとして入りました。で、いわゆるその規制関係ですよね、そういったところを担当されるということなんですけれども、これ非常に面白いなと思ったのが、これまではJP モルガンだったりとか、いわゆるそのウォールストリートの会社からクリプトの会社に、どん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 行っちゃう、出ていっちゃうみたいなことが、非常に多かったと思うんですけれども、今回こういった、いろんなクリプト関係の会社が潰れたりとか、したことによって、クリプト同士の会社の中で動くというよりも、そういった人材をウォールストリートの会社が引き抜くというような感じの動きになっているというのは、かなり面白い動きかなというふうに思っておりますと。やっぱりそれだけクリプトの人材がマーケットにいないというところと、あとはですね、そういった人材をウォールストリートの会社が取れるチャンスって、クリプト関係の会社がバブルの時ってやっぱなかなか難しいと思うんですよね。なので今こそそういったチャンスになるんじゃないかなと思って、こういった動きを積極的にしているのが、JP モルガンの一つの例なんじゃないかなと思いますし、今後こういったものが結構ですね、既存金融に対して仮想通貨ブロックチェーンの仕組みをですね、どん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 入れていくっていう動きが今後さらに進んでいくと思うので、こういった動きさらに加速していくんじゃないかなと思うので、ぜひ見ていきたいなと思っておりますと。はい、で、次なんですけれども、こちらはですね、日本のクリプトの、いわゆるその規制が非常に今年そして来年と緩んでいくんじゃないかということが、今日ブルームバーグから出てましたね。で、これ日本の記事があまりなかったので、実際のところどうなのかなというふうにはあるんですが、一応そのこの記事が、いろんなメディアで取り上げられて、こんな感じで記事になってるんですけれども、今後ですね、リスティングをトークンがする上で、事前に承認を受けるというよりも、事後承認みたいなことを、やるようなプロセスに、なっていくらしいので、かなり簡単に、コインのリスティングっていうのが、できるようになるらしいんですよね。で、本当にそれって大丈夫かなっていうのは正直、思っていて、で、なんだろうな、ものすごいドラスティックな変更だとは思う一方で、日本のその規制当局みたいなところがそれって本当に許すのかな、大丈夫なのかなっていうのは、一定程度あると思うんですね。っていうのもやっぱりその投資家保護っていう観点も、アメリカもそうなんですけど、非常に厳しく、やっぱり見ているところだと思いますし、あとはですね、結構これ金融庁も含めてそうだと思うんですが、こういう緩和しますよみたいになったとしても、結構事前にお伺いに行くみたいな、プロセスが結局は残ってたりとかもするので、残ってたりするような、慣例もあったりとかするので、慣例っていうのがすみません、ね、正しい日本語か分かんないんですけれども、そういうような状況でもあったりとかするので、ここで言っているような状況そのままに本当に実質的になるかっていうと、結構難しさはあるんじゃないかなというふうに思っております。で、プラス実際にじゃあそれでもし本当に詐欺みたいなコインが
リスティングされて、何かしら問題が起きた場合にまたやっぱりあの仮想通貨怪しいみたいになると思うので、まあ、このあたりはどこまで本当に、取引所も含めこの業界がそういうふうな、まあ、あのかなり甘い上場水準にするかっていうのは、まあ、ちょっと疑問だなというふうな感じですよね。まあ、いわゆるその誰にも聞かず、じゃあこのトークンある程度大丈夫そうだからじゃあ上場しちゃえみたいな感じの、まあ、勢いみたいにはならないと思うので、まあ、ある程度どういうふうに、まあ、本質的にその、まあ、ちゃんとしたトークンであることを、まあ、しっかりと何て言うんですかね、まあ、担保するっていうんですかね、まあ、そこを、まあ、どういうふうにしていくかっていうのが、まあ、非常に、まあ、今後、まあ、重要になってくるような一つの、まあ、項目だったりするのかなと思います。あとは、まあ、このように日本の、まあ、あの規制がですね、どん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 緩くなっていったからといって、日本のマーケットが、まあ、ものすごく盛り上がってくるかっていうと、まあ、それはそれで、まあ、どうかなっていうのは正直あると思うんですよね。っていうのもやっぱりその取引が活発になるってことはものすごくやっぱ重要な一方、重要な点である一方で、政策としてやりたいっていうのは取引所が活発になるというところよりも、もっともっと、まあ、日本がWeb3 関係のプロジェクトの中心というか一端を担えるかっていうところが一番重要なところだと思うので、この規制で緩くするポイントって本当にここなのかなっていうのは一つありますよね。あのリスティングを簡単にできるというよりも、もっとちゃんと日本でプロジェクトが立ち上げられたりとか、日本でそういったプロジェクト関係の活動ができるっていうところをまずは担保して、かつプロジェクトを立ち上げて、それで資金調達をした人たちが、まあ、日本でそのプロジェクトを継続的にやっていくために、まあ、税制だったりとかがちゃんとして、ある程度ちゃんとしたプロジェクトが上場されれば、まあ、問題ないと思うんですよね。まあ、その来週にじゃあ上場しなければダメだみたいなのっていうのは正直ないと思うので、そこよりももっとその Web3 関係のプロジェクトが日本で活動しやすいような環境というところを作っていく方が重要なので、まあ、これ以外の、 あの規制がどういうふうになっていくのかっていうところが僕は結構気になるかなというふうに思っております。はい、で、次なんですけれども、イスラエルの方で、ブロックチェーンをベースとした債券の取引が今後テストとして行われることが発表されてました。でこれどういうことかっていう と、イスラエルっていうのは世界でもかなり珍しくて、債券が上場マーケットで、板で取引されているというようなマーケットなんですよね。で債券っていうのは結構その相対というふうに言われるような取引システムになっていることが多いので、こういった仕組みを使っているイスラエルでテスト的にブロックチェーンベースの債券を取引しましょうということらしいですと。でじゃあこれができたからといって世界的にこのようなシステムが広まるかっていうと、まあ、そうではないと思うんですが、まあ、あの結果的にこういった取引システムが問題なく動くかで、これを例えばそのイーサリアムのチェーンだったりとか、まあ、その他のチェーンで、を利用しながら、まあ、取引できるようになっていくかっていうのがまずは一つの、ゴールかなと思っております。で、これがですね問題なくできるというようなことになってくることで、同じようなシステムを導入をしてブロックチェーンの関係の、まあ、取引だったりとか、まあ、いろんなその債券発行みたいなところを、まあ、誘致しようという国がですね今後どんどん出てきてもおかしくないと思うので、このあたりの実験みたいなところは、まあ、非常に今後将来的にブロックチェーンと既存金融がどう融合していくかというところを見ていく上で重要なポイントにはなっていくんじゃないかなというふうに思っております。はい、で次なんですけれども、今ですね金融機関につきましてはまだまだですねクリプト関係の投資をしていきたいという意欲が強いですよというのが今回のこの調査結果として出てきておりますと。でどんなデジタルアセットクリプトをですね買っていますかっていうようなアンケートを取ったところ、一番はやっぱりビットコインですと。でプラスその後はあとはイーサリアムで、その次に続いてくるのが非常に面白くてセキュリティートークンというところですね。これ何かっていうと、例えばなんですけれどもテスラの株がありますよね。でそれと同じ動きをするトークンが上場されてたりするので、そういったところが一つの例としてありますと。でそれと同じぐらいステーブルコインの投資をしている人たちっていうのもいるので、大体どういったところに需要があるかっていうのは、このあたりを見ていくと分かるんじゃないかなと思いますし、じゃあこれらをですねどういったところで買ってるかっていうのがこちらに記載があるんですが、主にはですねやっぱり、中央集権的な取引所というのが一番多く
あるというように書かれてますと。なのでやっぱり今のマーケットの中での主戦場は DEX とかっていうところよりも、やっぱりバイナンスとかバイビットとか FTX とかそういったところがメインになっているというのが一つ大きく分かるところかなと思います。で、やっぱりこれらに非常に重要なポイントとしては、このベアマーケットでもまだまだ多くの投資家がクリプト関係に興味を持っていると。で、ここもですね、もう一つ注目なのが、さっきイーサリアムの数値がですね、少しビットコインよりも低くありましたけれども、今の印象としてはほぼほぼ、このあたりについては同じような水準と、見ていいんじゃないかなと思いますし、やっぱりイーサリアムについては今後企業がノードを立てるとかっていうようなことを、今実験的にやり始めているところもあるので、潜在的なその需要というところは非常に高くなってくるんじゃないかと思いますし、あとはこのステーブルコインですよね。このあたりは、やっぱりそのステーブルコインでの運用での利益というところも非常に高く、怪しいところに預けるとかっていうじゃなくても、しっかりと見込めるというところもあるので、債券を買うのか、もしくはステーブルコインでステーキングするのかとか、そういった比較感で今後資産運用がされていくんじゃないかなと思いますので、このあたり非常に注目を集めるアセットクラスになっていくんじゃないかなというふうに思っております。はい、ということで皆さんいかがでしたでしょうか。セルシウスの件だったりとか、あとはこの日本の規制が変わっていくっていうところについては、本当に業界の大きな、うねりというか変化っていうものを感じるニュースになってきてるんじゃないかなと思いますし、さらに今後加速をしていくんじゃないかなと思うので、注目をしておきたいニュースとして皆さんにご紹介を差し上げました。あとはですね、皆さんにも常にご紹介をしている通り、結構ここ最近また新たな、クリプト関係の投資じゃなくて、エクスチェンジですね、取引所というのも出てきているじゃないですか。で、今回皆さんに僕はご紹介をしていて、このチャンネル限定でもらっているボーナス、一応概要欄にも記載ありますけれども、そういった新しく出てきた取引所でも、もうバイビットとかバイナンスとかと比較して、もう全然見劣りがない流動性を提供したりとかっていうような状況になっているんですよね。で、こういったところを見てみると、本当にその取引所の底力みたいなものというか、どの取引所がいいんだっていうものを選ぶ上で、何を本当に重要視したらいいのかっていうのを選定っていうのも結構難しかったりするじゃないですか。で、僕がやっぱり注意して見ているのは、一番やっぱり流動性と安全性、そしてまたカスタマーサービスと、あとはそのプラットフォームをどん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 改善していこうというような意欲があるかですよね。で、ZoomX 何がいいかっていうと、さっき皆さんにお伝えをしたその3点については、非常に、日本語っていうのも24時間対応しているというのもありますけれども、どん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 プラットフォームの進化みたいなのは結構早かったりするんですよね。で、あとは、他の取引所とは比べて、ちょっと違う面白い、ファンクションがついていたりとか、そういったところをさらに取り組んでいこうというような意欲が見えたりするのは、やっぱり仮想通貨の取引所を運営していくで、差別化を図っていくで結構重要な、ポイントになってくるんじゃないかなと僕は思っていて、そういった観点で考えると、特にやっぱりバイビットだったりとか、この ZoomX については、非常に面白い取引所だなというふうに僕は感じていますと。で、プラスそれに加えて僕バイナンスも使ってるんですが、今大体その、仮想通貨限定の取引所今僕はその仮想通貨限定の取引所という観点でいうと、その3つと、あとはちっちゃいところいくつか持ってるんですけれども、それに加えて株式だったりとか、あとは、コモディティとかも取引できるような、FXCT ですよね、一応これも概要欄になりますが、そういったところを組み合わせながら使っていくっていうのが、結構面白いというか重要だったりとかするのかなというには思っております。ちょっと最後話がずれちゃいましたけれども、どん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 いろんな分野のサービスとかも含めて進化しているような状況でもあったりとかするので、そういったところにも目を向けて業界の発展の、進む道みたいなものを考えていくだけでも、結構面白かったりするかなというふうに僕は思っておりました。はい、ということで皆さん今日も動画ご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。